ポンドって触ったことないな。ボンドは触ったことあるけど、ポンドは触ったことないな。あれ？ジェットストリームプライムとコラボしてください。何ですかプライムって。ザキさん、ジェットストリームプライムって何ですか。ちょっとお値段の高い。あ、いいやつ。佐藤さん、ふんふんってやってますけど、よく知ってますか。あ、そう、あ、一応社員ですもんね。プロレスのこと以外知らねえのかと思ってましたけど。佐藤さん、気持ち中入ってください。映ってない。あれ、なんか携帯いじってますね。ちょっと今あれに入れなくなる。私の携帯が電池が切れちゃって、うん、プロレスのゲームでもやってるのかと思った。違う。マサオ姉さんの秘密ですか。意外と緊張しい。ワクワクとか言ってますけど、意外と緊張しいですよ。岡口さんの知ってるマサオ姉さんの秘密はありますか。ね、あのニット面白いんですよ。なんか緊張されてるからあれなんですけど、はい、昔から知ってるんですけど、あれも3倍ぐらい面白いです。なんか出し切ってないっていうか、緊張されてるんで、普段はもっと面白い、3倍ぐらい。じゃあ、次回大平まさよの24時間ルール。高山七里先生を超えるには大平まさよしかいないんじゃないですか。もう追い切れないかもしれない。めっちゃおもろいんだろうな。大平さんの24時間は絶対おもろい。だって趣味が多いもん。地図のお話また聞きたいです。次は海外の古地図とかどうでしょう。まあ地図はね、地図やりたいですか。地図は面白かったですね。地図面白かったですか。うん、面白いですよ。そうですか。いやー、チーズの方が面白いでしょ。チーズやりましょう。ワイド見ながら、この赤に合うんだけどみたいな。なんか、え、チーズの世界、え、誰も興味ない。チーズの世界はチーズやりましょう。逆輸入というか、チーズの世界でやってから美味しかったものを内野さんに仕入れてもらう。あ、そうしましょう。チーズじゃなくてチーズやります。